オープンザフラッグ、バディファイト、エンシェントワールド、ジャックナイフ、エンシェントなんだね。そうですね、なんかすげえ加速するカードあるよね。なんかそうですね、ライフ回復してゲージ増えてありますね。ワンドローみたいな、マルチンゴブリンの超強版みたいなじゃあ1枚ゲージに置きます。チャージ&ドロー、3払います。3払った。あー、キーカードが落ちた。アルカナフラッシュ。何が、何するの。トップ5枚めくって、うん、5枚めくりますね、うん、とりあえず、うん、5枚トリガーチェックして、はい、3、4、5。何何何、アフターナイツが4体いりますね。いるので、4点ダメージ。わ、マジで早っ。え、これ先行ワンキルできちゃうかもしれないよね。かもしれないですね。まあでもこれ単 1? 単1してなかったかな。単1じゃないよこれ。そうですね、初手に何枚もあったら死ぬかもしれないよ。で、好きな順番でデッキに戻します。じゃあこういう順番で、はい、デッキの一番下に引きたいものを、そうですね、戻します。はい、ボトムに戻す。いや、これトップだったらめちゃくちゃ強いんですけどね。うん、え、取られば先行版切れるよね、これ。そうですね。ホワイプリエスティス。はい。センターにコールします。じゃあ、1点。よし、5にしちゃう。ちょうど5になるとドローカードが使えるんだぜ。ターフエンド。た。ドロー。あ、ちょ。チャージ。はい。アン、ドロー。ジャックナイフ、バーサーカー。お、あ、そうだ。どうですか、バーサーカー強いですか。なんか、まあ、ゲージ使わないジャックナイフと、あとジャックナイフ2枚目の、あ、その下級ジャックナイフの2枚目なんで、結構大事なカードであるかなと思ってますね。なるほど、結構事故減りましたこれで。そうっすね、あの上級のジャックナイフ引いちゃって事故るってパターンが逃れやすいですね。なるほどなるほど。で、乗る。お、なんだそれ。これ乗るとゲージが2枚回復すると、はい、ゲージ加速カード。ちょっといいですか、マイナス5にしとこうね。こそうですね、マイナス5ですね。はい、はい、エルキ、はい、いいのかな。連携じゃないと突破できない。アタック時6000バンプで、あー6000バンプ11000、はい、しょうがない、食らいます。じゃあエルキ2点。はい、食らいます。じゃあ2点通して1ゲージ回復ね。はい、マイナス200。じゃあ8になった。はい、あの、いきます。ドロー、ハンド、はい、ドロー、ラバース、はい、ドロー、じゃあフル、うん、バディコールします。はい、じゃあ9点、プラス1。はい、じゃあ1点、アタックです。センター、センターです。受ける、まあそうするしかないから、攻撃力がないのにね。そうですね、はい、4。じゃあ2点、センター。あー、どうしよう、捨てこうかな。スタンド、ドロー、ちょっとゲージ、チャージ&ドローなしで、はい、ゲージ払って置き換え、ジャックナイフ置き換え、バディコールね。はい、そうですね、ジャックナイフ変身の術を使います。じゃあ、で、ジャックナイフ、お、あれ、うん、で、またジャックナイフ変身の術を使います。あれ、あれですか、リッター狙ってる感じですか。で、バイナージ、はい、お、で、バイナージ出た時、はい、買っていい、あ、いいっすよ、2枚増える、うん、お、なんか回ってる風、うん、で、ジャックナイフギフト、お、これはドロップゾーンのジャックナイフを、ジャックナイフをですね、ソウルに入れるんですよ。お、お、これは、これはするとですね、すると、すると、ちょっと効果見ますね。するとコルドリッターテルダンクなんだって。ちょっと待ってください、あれ俺プレミしてるんですよ、やっぱバディコールしちゃったから、これライフ5以下じゃないと装備できないんですよ。よかったよかったとりあえずゴールドリッターは間に合われたと。じゃあペチリカウンターします。はい、フォーチュンシールド、何するんですか。守備力3プラス3000して、あ、プラス2000ですね、2000で、うん、反撃はある、5000プラスなんで、一応1万1000あります、うん、1万1000で反撃を得て、まあ攻撃力ゼロなんで、攻撃力ゼロなんで、まあ、反撃はしないと、反撃は通らないと、はい、じゃあここ、はい、じゃあフール切ります。温度出す、いきます、ドロー、なんかバディコールしちゃいけなかったんだチャージ&ドロー、アワーズでアタックです、1点、いいの、
すげえゴルドリッターになるよ。あ、そうだそうだ。いいの？いや、いいですよ。これアルコラフラッシュ打つしかないんで、こっちも、はい、タイトです。そっか、ドロー。そっか、フラッシュされたらどうしようもないんだ。じゃあ、せっかくだからゴルドリッターになるか。ライフ5以下の時、はい、ソウルが3以上あるジャックナイフをリリース。リリース、あ、リリースなんですね。リリースというか、ドロップゾーンに置き、はい、ゲージを2払う、はい、そうすることでジャックナイフゴルドリッターを装備する。かっけー。そしてこれはね、サイズ3の武装気流がいるとして扱うので、こいつもいなくなっちゃいます。サイズオーバーで。お、サイズオーバーでいなくなるんですか。そうなんです。これがもうサイズ3のという扱いになる。おーおーおーおお。え、でそれで何があるんですか。5点貫通。貫通で守備力1万の武器なんで、プレイヤーが1万の守備力を持ったことになります。まあ、なんだってー。マイナス5。4点。さあ、俺の切り札は出たけど、これは果たして強いのか。タイムで。エンドです。いきます。ドロー、チャージアンド、ドロー。これでアルカナフ。クソ、タイムです。お、あ、起きる。何だって。ドロー、チャージアンド、ドロー、5点。うわ。チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いします。